アロハー、こんばんは。よいしょ皆さんこんばんは。本日は3月の13日の月曜日、8時だよ全員集合でございます。ケイコズルームへようこそお越しくださいました。今夜も、YouTube ライブをさせていただきます。お付き合いください。どうぞよろしくお願いします。あ、音が出た。今日はね、またですね、またいつものことなんですけれども、すごく余裕があって、こんなにまだ YouTube ライブまで時間あるななんて思ってたら、なんと直前に iPad がなんか古くて、私の持ってる iPad がもう古くって、YouTube がなんか見れなくなっちゃってでなんかチャットをね、皆さんのチャット見ながらやってるのに、どうしようってなって iPad 使えないっていうことで、今日はスマホをここに置いておりますのでスマホ対応でございます。ちゃんとチャットが読めるか不安なんですけれども、見えてます。ゆきえさんこんばんは。まみさんこんばんは。はい。もうさん、ゆみえさんこんばんは。よかった、みんな来てくれた。ありがとう。そうそうそう。今日もねお花をね毎回飾っているんですけれども、今日のお花はこちらです。主役でございます。ミモザやっぱりね3月ミモザですね。ミモザシーズンですよね。3月の8日でしたっけ、ミモザの日、国際女性デーっていうのがあるんですよね。なんか男性から女性にミモザを贈るとか、そんなことがあるんですってね。なんかいつからなんですかね、そういう風習ができたのってね。私はまだもらったことはないんですけれどもちょっと今日ミモザをね買ってきて、すんごいもう満開のふわふわの、もう顔をこううずめたくなるぐらいふわふわのミモザがあったので、これを枝を1本いただいてというか買ってきたんですけれども、最初枝ごとでふわーってすんごいもうものすごくてボリュームが全部やっぱりカットして、ちょっと小さくコンパクトにして2つに分かれて、飾ってみました。やっぱり気分が上がりますね。黄色はねビタミンカラー、すごい元気が出ます。皆さんありがとうございます。ふみちゃんこんばんは。ご飯作りながら見てますそう、ちょうどご飯タイムの人たちもね結構多いと思います。ご飯食べながらもねぜひ見ていただけたら。やすこさんこんばんは。いつも楽しいライブありがとうございます。綺麗な色のドレスですねこれですね。これなんかちょっと今日のイメージ、緑と黄色っていう感じで、まだちょっと半袖着る勇気がなくて長袖のワンピースを着てみました。ひでちゃんだ、アクアちゃん、やっほー、嬉しい。もうひでちゃん今ね CD 作ってるよ。春だね。そうそうそう、本当春が来たって感じ。小沢さん、正彦さん、こんばんは。アロハー。ありがとうございます。皆さんよかったらどんどんチャットに書き込んでください。チャットを見ながらライブを進めていきたいと思っています。ね、今日香りアラというテーマでお届けする予定なんですけれども、ちょうどねなんかあんまり全然意識してなかったんですけど、今日からあれですね、マスクが個人判断外してもいいよっていうことになった日なんですね。で今日ちょっと外出ていたんですけども、外歩いてる時はね、誰とも会わない時は結構外してる時もあるんですけど、若い人は外してる人もいたり、電車乗ったらやっぱりみんなつけてましたけどね。これからだんだんこう春の香りを外でいっぱい嗅げるのかなと思うとワクワクします。ゆきえさん、今年は早咲き桜とミモザの両方が見られるそうですよね。そうですね。今年あったかいからもう桜もそろそろ咲いてるんですかね、地域によっては。CD めっちゃ楽しみだよ。そうですね、もう今ね CD をね作ってるんですよ。今ここにねチャットに来てくれている橋口ひでちゃんとですね、作ったひでちゃんが作詞をしてくれて、私が曲をつけた「あの島へも行ける」という曲とね、あともう一曲
オリジナルのウクレレっていいねっていう私の日本語のオリジナルソングなんですけどね、それを今絶賛デザイン中でございます。全て自作自演で私行っておりますのでもう YouTube のサムネイルから、そしてフライヤーから、もう全て CT ジャケットから、全てデザインから全部自分でやったりして、やることが多すぎて最近よく分かりません。何屋さんなんでしょうかっていう感じです。イベントも増えてきましたからね。そうハワイではホノルルフェスティバルが行われてたそうですね。ちょうどね、昨日あったんですかね。私ホノルルフェスティバルは行ったことないんですけれども、ハワイと日本の交流のイベントなんですかね。なんですよね知ってる人いますか行ったことある人いますかね。フラ踊りに行ったりね、みんないろいろしてるみたいなんですけどそれがなんか久しぶりに開催されたということでね。あとはあれですね、カメハメハのスクールのソングコンテストもちょうど、いつだろう、昨日今日行われてたみたいでね。なんかそういうそれも何年ぶりとかっていう風に書いてありましたから、もうハワイでもたくさんのイベントが行われて、日本でもね、ハワイといったら今ケアリー・レイシェルが来ておりますよね。それ行かれた方とか明日行く人もいるかもしれません。ミモザすごく綺麗、ドレスとぴったり、嬉しいです。よかったね、緑と黄色で統一です。美和さんこんばんはありがとうございます。さあ今日ものんびりやっていきますけれども、じゃあちょっと早速おしゃべりしながらお届けしていきたいと思います。では、今日アラ香りですね、香りなんですけど、その香りが入ってない曲なんですが、ちょっと一曲歌ってみたいなと思った曲があったので景気づけにお届けしますはへおい青やおえくハワイくハワイありがとうございます。ちょっと一曲軽快にお届けしてみました。もみおかパキピカという曲でした。これはアンクルジョージ・ナオペのね、ナオペさんの18番の曲ですけれども、先日ちょうど、フラのね発表会、法池が行われてまして、宮川恵子先生の「ハラウオケアラロゼラニ」の法池がありました。土曜日ですね。だからおとといありました。そちらで演奏させていただいてきて、その中でこの曲が入ってました。で初めて歌ったんですけど、なんか
軽快で元気が出てなんか楽しくていいなと思って、一曲歌ってみました。すごいねメドレーでねフラの保育って大体こう1曲ずつ終わったら次の方が出てきてっていう感じが多いんですけども、この間はねなんと3曲メドレーみたいなのがね何個かあって、それが宮川恵子先生がメリモナックフェスティバルのね前夜祭に出演された時にそんな演出があったそうで、それを再現するということでねバンドもなんかドキドキしながらメドレーをなんとか頑張ってお届けして皆さんに喜んでいただけてよかったんですけれども、その中のメドレーの中の真ん中に入ってたね曲ですね。そう私もなんか最近はねイベントとか本当にたくさん再開し始めまして、今年のスケジュールもだいぶ決まってきまして、来年のスケジュールも入り始めているような感じもあります。そうこの間も保育で演奏して、その前はね1週間前はホーラーレアコンペティションがありまして、フラのコンペティションでその恵子先生の演奏かわいいね開花麻痺ね小学生のね子たちが、出たんですけども、その演奏をさせてもらったんですよね。それもすごく楽しかったです。なんかたくさんの方に再会したり皆さんのフラも見たり、ミュージシャンもね生演奏なので全てたくさん勉強にさせていただいたりしてですね。あとは明田先生ね明田先生の、方たちの演奏も、保育部門でしたんですけども、その時はねなんとプアサクラ私のオリジナル曲を皆さんで踊ってくださって、もうそれはとっても嬉しくて感動しました。やっぱねオリジナルを踊っていただけるのもねとっても嬉しいです。さあ、次々歌ってみようかしら。今回じゃあ次は今のは香りは入ってなかったんですけども、次の曲からは全てあらという言葉がどこかに散りばめられている、そんな曲をお届けしていこうと思います。まず思い浮かんだ曲、一番最初に、タイトル思い浮かんだ曲がこれだったんですけれども、もう皆さん絶対知っているラブソングでございます。踊れる方もきっといらっしゃると思いますので、ぜひ、コラボをしてくださいね。画面の向こうで踊ってくださいね。愛しい人よ、私の胸の中においで、あなたの甘い香りが夕暮れに漂う、そんな、男女の愛し合うラブソングでございます。
アオハ。ありがとうございました。ふふふ。キアロハをお届けしました。踊った人。これちゃんと見えてるのかな。ちょっと待って。はい、見えてるはず。ちょっと今日の乾杯しよう。さあ皆さん、今日もよろしくお願いします。乾杯。拍手ありがとうございます。もうさん、やすこさん。ゆめいさんありがとうございます。よいしょ。今日はなんかピクニック気分で水筒っていうのかな。あったかいお茶を飲んでおります。ふみちゃん、昨日は3年ぶりの保育。久しぶりのステージで楽しかったです。いやー、おめでとう。そうだったんだ。保育だったんですね。やっぱり皆さんね、3年ぶりっていう方ね、多いですよね、イベントもね。いやー、楽しみですね。だんだんね、なんかやっとですよね、ほんとやっと。ゆきえさん踊りました。ありがとうございます。ちょっと中一にしてしまいました。一人で演奏してると寂しいから全部2回ずつね、本当は歌いたいところでしたけれどもなんか暖かくなってきたんだけど、やっぱり私は指先が冷たい女です皆さんはいかがでしょうか。もうずっとね、今日もなんか指先が冷たいよって言って、どうしたらいいんだって言ってインターネットでさっき検索してたら、手をなんか振るといいって言って、手を振るといいって書いてあったから、こうでいいのかななんかこうやってずっとやってたんだけど、全然暖かくならないんですよね。もう困りますよね、本当にね。じゃあ次はウクレレもちょっとずつ変えて今日はお届けしてみようかな。でも皆さん忙しいんじゃないですか、最近ね。ちょうどなんか忙しいシーズン、確定申告とかの人やりましたやんなきゃねとかね、もうギリギリの人たち今頃やってるかもしれません。 YouTube ライブどころじゃないよっつってそういう方もいるかもしれませんけど、税理士さんの方とかね、お仕事されてる方はもう忙しいみたいで、もう後で見ますみたいなメッセージくださる方もいましたですよね。もうなんかそういう感覚があんまりないものででもちょっとなんか4月はね、20周年ライブがあるので YouTube ライブはお休みにする予定ではいます。5月はできるといいなとは思うんですけれどもね、なんかちょっと合間を縫ってできるようにしたいなと考えておりますよ。じゃあ、次また歌ってみましょうか。3曲目です。はい、途中から来た方3曲目です。次次はこれもなんかアラで検索どうやって探すんだろう。いやなんかね、アラと言ってもタイトルにアラがあるものもあると思うんですけれども、あんまりなくて、なんかこの曲にはアラが入ってるだろうって思って調べてみるとか、すぐに思いつく曲もあったりするんですけども、この曲は結構先に次の曲は思いついた曲です。歌の中にその香りというのがワードが入ってくるね曲なんですけども、次の曲はですね、いろんなハワイのお花が出てきますけれども、次の曲はケニケニというねお花です。オレンジ色の小さなね花なんですけれども、そのクウレイプアケニケニですね。私のレイプア
お花、ケニケニの花というタイトルがついています。これはフランク・ヒュエットさんのね曲なんですけれども、これはどんな大体お花がね誰かに例えられていたりすることは多いと思うんですけれども、この曲は天国に行ってしまったね愛する人、これは息子さんということらしいんですけれども、その思いを歌った曲だそうです。プアケニケニの香り高い霊のように愛を結びつけて永遠に大切にします。そんな曲です。これは歌ってみようかと思います。レフワカリマさんとねショーン・ピメンタルさんのバージョンでお届けしたいと思います。
りがとうございました。クウレイプはケニケニでした。どんなお花かぜひ調べてみてください。ケニケニのお花。はい、ありがとうございました。和田久子さんこんばんは。間に合ってよかった。ともさんこんばんは。素敵なお洋服ありがとうございます。よかった。これなんかね、一回着てみたらなんか横に広がって見えるなと思って横広がって見えるのこれと思って、なんかダメかなとか言って何回か着替えてたんですけど、でもなんか着るなら今日な気がして、春を感じるねお洋服なイメージで、そしてね、そうだ、何気にこのレイをしてるんですけど、これはですね、ちょっとよく見るとマイレにちょっとちらっと見えるかと思うんですけど、マイレのように編まれていますが、日本のね葉っぱです。なんだっけ、榊みたいな、お供えするね、神社とかお寺とかで使われるみたいなんですけれども、なんだっけ名前忘れた、また何回聞いても忘れちゃって、なんかいただいた方に何でしたっけって3回ぐらい聞いてなんとかしきび2回言っちゃった。しきびでしたっけね、っていう葉っぱらしいですよ。これでね編んでくださったんですよ。すごい素敵で、と思って、最初一瞬マイレって思って、ハワイからすごい希少なねマイレをと思ったら、日本の葉っぱでこんな素敵なレイができるなんてと思って感動してしまいました。ちょっとね香りがするんですね、これも。すごくいい香りします。何の香りって言ったらいいんだろうな、ちょっと表現ができないですけど、ちょっとマイルとはね違います。マイルはよもぎの香りなんですけど、これはすごくいい香りですそれしか言えないぜひ皆さんも見つけたら書いてみてください。でだいぶもうこれを明田先生のねプア桜歌わせていただいた時にこれをかけていただいたんですけれども、だいぶ時間が経って、あれはいつだったかな、4日だったかな、5日かな、3月のだったので、これはもうなんかドライにしたら綺麗だろうなと思ってすぐね飾っちゃったんですよ、部屋にね。そしたらもうカリカリにカールしてきて今いますけれど、でもねとっても素敵なので今日つけてみました。ミモザと同系色ね、そう、この黄色がちょっと入ってるから、これも。モーさん、四季みって言ってる。そう、検索したら四季みとか四季美どっちなんでしょうか。読み方が2つあるのかしら。一般的には四季みなんですかね。四季み四季み四季み発音もイントネーションもちょっとわからないですけれどもね、四季美四季みですか。これね、とても嬉しいです。なんかあとこのお花は生のお花で、これはその宮川恵子先生の保育の時に頭に飾ってくださったお花がまだ綺麗だったので挿してみました。シンビジウムですかね。シンビジウムはすごい好きなお花です。可愛いし、頭に挿すとすごくねボリュームもあるし、何より持ちますね。これ大好きなお花。さあ、もう一曲いってみましょうかさあ、なんか花粉症ではないんですけど、ちょっと鼻が出てきた皆さん花粉症大丈夫結構ね苦しんでる方が周りにもいるんですけどそう、花粉症にねいいメンソールというか、これ今アロマのこうやって嗅げるアロマがあって、なんか普通つけたりねシュッてやるのが多いんですけど、これねスティックになっててね、リップクリームかと思いきや香りなんですね。これはナチュラルアロマスティック
これもおすすめです。こういうのもあるね。これメンソールのユーカリメントール、春先のシーズンにこの精油のブレンドがしてあるやつですね。香りは本当にとってもねいいので、香りですね。今日テーマ香りだった忘れてたこのねアロマとか本当に効き目があってね、本当にパッて吸っただけで脳にね伝わる速度がすごい速いんですってね。私のお友達でもいろいろアロマの方とかアロマでね色作ったりセラピストの方もいて、この間シナモンちゃんというお友達にも「今って何がいいのアロマって」って聞いて情報をもらったりしてたんですけど、政治とかもいいって言ってましたね。政治とかも聞くんですってね。すごいアバウトな情報ですいませんじゃあ次歌ってみましょう次の曲は今度出てくるお花はアバプヒです。アバプヒというのはジンジャーのお花です。私の友達でもアバプヒちゃんっていうハワイアンネームの子とかもいますけれども、この、アバプヒはイエロージンジャーです。黄色いジンジャー、ね、マイイエロージンジャーレイという曲を歌ってみようと思うんですけれども、黄色いジンジャーのレイ、甘いその香りはいつも漂ってきて、それはあなたの香り、あなたを愛さずにはいられなくなる私のレイ、美しい人、そんな曲です。My yellow ginger lady reveals herself through the day, enchanting moments with you makes me love you. You're as lovely as can be, my yellow ginger lady. My heart is yearning for you, my My Yellow Ginger Lay 聴いていただきました。ありがとうございました。この曲もとっても素敵ですよね。なんか一回だけ歌った機会があって、ああそうだそうだと思って忘れないためにもこういう時にね思い出して練習して、ご披露してみました。
あ、えみちゃんありがとう。えみちゃん間に合った。みかちゃんだ。1ヶ月経つの早いね。今日も元気そうなけいこちゃんに会えて嬉しい。うんうん。鼻に刺して使う酢鼻に刺して吸う。これね、スティックね。鼻に刺しちゃっていいのこれも。すごいね。それすごい効き目かもしれない。うん。ありがとうございます。皆さん拍手をいただきありがとうございます。最高だって。ありがとう。なんかね、手がかじかんでね、震えてる。実は。春だねとか言いながら。なんで部屋寒いのかな。いつも言ってるよね、私そればっかり。うん、緊張してんのかな。もしかして。とか言って。あ、Y さん、先日フラ習ったばかり嬉しいです。あ、この曲マイエロージンジャーレイねえ、素敵よね。これもっとなんかこう気持ちを込めてうっとり歌えるように私も練習します。これちょっとまだもうほやほやな感じのばっかり曲なんでね、さあちょっとウクレレ置いて。いろいろちょっと今日ウクレレをね変えながら、もう一本こっちにあるんですよ。この子を久しぶりに弾いてみようかな。ちょっとチューニングが最近ね怪しいのでチューニングします。みんななんか喋っててね。大丈夫かな。このね3弦怪しいね。あれでもこれ今日ねiPad が壊れちゃったじゃないや、YouTube 見れなくなっちゃったんで、私の古い iPad がね OS 対応してないとかってね、そんな風になっちゃうんですね。普通になんかインターネットだと思って、インターネットっていうか見るみたいに見れるのかと思ったら YouTube 見れないのね、 OS が古いと。そうなんですか。 iPad 買い替えた方がいいですか。なので今日はねスマホをここに置いて見てるんですけど、皆さんのコメントちゃんとバッチリ見える。よかった、今度からスマホでいいや。ということでさあ、次のお花の香りを紹介したいなと思います。今度はですねアラピカケの香り。もうこれはタイトルにアラついてました。唯一今日アラがついている曲でございます。ピカケの香り、アラピカケです。これはねホーケナのマヌボイドさんが作ったね曲なんですけれどもピカケというとね皆さんどんな花か想像できますか。ちっちゃなね白い小さなお花ですけど、ジャスミンですね。これは、満月の夜になんかピカケがねたくさん咲いてるところでね香りに包まれて過ごしている時の思い出を歌っているんですけども、月明かりの下で、全身に飾れるほどのもうたくさんのピカケがあって、違うのかな、あれ違うらしい。これは神保さんが後ろから満月の夜になんか神保さんのハワイ文化講座向こうで PA をやってくれてる神保さんが言ってる。それも書いてありましたね。叩くとね、木を叩くと満月の夜に木を叩くと次の日たくさんのお花がなるよという話があって、そのお花でレイを作るという話ですよね。はいということでした。今日初めて登場しました文化講座が。聞こえてたみんな声。時々ね私もいろいろ調べてはいるんですけどもね、細かくチェックが今入りました。ではそんな全身に飾られるほどのレイをそんなレイピカケをアラピカケ間違えた。アラピカケ動揺が隠せないアラピカケお届けしたいと思います。では聞いてください。
OK でした。ありがとうございました。ありがとうございます。あ、シャチレレ、シャチエクスポシャチレレ、もしかしてこれはさよさんですか？ありがとうございます。嬉しいです。さあ、そうこのリズムね、チャンチャンチャカチャカチャンチャンチャカ、この間の、私最近ねウクレレのオンラインレッスンやってるんですけれども、もうどなたでも受けれる、ウクレレボーカル、ハワイアンボーカルのオンラインレッスンを開催月1でやってます。あとね2回ありますね。この間そのカウルベヒオケ会をこのストラミングをかなりこれ以上ないんじゃないかぐらい詳しく私のやり方を伝授というかしてみました。感覚的にも分かるし、あと結構こう分析して右脳と左脳を使って右脳の方も左脳の方もきっと体得できるようにレッスンを組んでおりますので、すごくね楽しいレッスンになりました。そしていろんなね実際にその作者の人のお話とか演奏を見たりとかね、そんな感じもやったりしたんですけども、アーカイブも買えますのでね、気になる方ぜひ見てみてください。そしてついでに宣伝しちゃうんですけど、次のオンラインレッスンがですね今度の日曜日かな、3月の19日の日曜日にやります。朝の11時から、午前中の11時からで、だいたい10時半ぐらいからズームに皆さん入っていただいて、ちょっと喋ったりして1時間みっちりレッスンを受講してもらって、そしてその後に質問タイムとかやってるんですけども、リアルタイムの参加の方はそんな流れで、リアルで参加できないアーカイブ参加の方は動画を後でその1時間分のねレッスン動画を、何度も無期限アクセスで見れるというね、そんなレッスンなんですよかったら気になる方は、3月の19日はポーライライですね。曲がポーライライで、あとねもう一回あるのが4月の9日の日曜日、ちょっと日にち近いんですけどプアリリレフアをやるのでね、ぜひ皆さんチェックしてみてください。店長がかっこいいだそうね、これ結構転調しましたね。何回も転調してマイナーになったりね、そんな感じのアレンジなんですけど、さあ、続いて歌ってみようかしら。これもあんまり歌ったことなくてちょっと密かにドキドキしておりますけれどもすごいね素敵な歌なんですよ。私の大好きなカイナニさんのカイナニカハウナエレさんの、アルバムのセカンドアルバムにね入っている曲です。マヒナカウアヒアヒという曲、ご存知の方いらっしゃるかな。この曲は、これもねアラがどこかに、ケアラキエレという歌詞が出てくるところがあるんですね。2番に出てきますね。ケアラ香り、キエレの香り、キエレもねこれお花の名前ですけれども、プアキエレとかいうね曲もありますけど、口なしの花ですね。これは、この曲は、生まれたばっかりの自分の赤ちゃんのために書いた曲だそうです。夕方の月を見ながらね書いたんだそうです。漂うキエレの香り、眠りにつく可愛いお花を抱いて、お花はね多分赤ちゃんのことかな、ね、ここは平和の中、あなたに捧げます。マウナカウアヒヤヒヨ、マヒナカウアヒヤヒヨ、マウナで山になっちゃったマヒナカウアヒヤヒヨです。そんな曲でございますあ、ちえぞうちゃんがありがとうじゃあちょっと聞いてみてください。ちょっとチューニングをこれもう一回チェックしておこうかこれちょっと狂いやすい今ね。みんながお花と衣装をなんか褒めてくれて嬉しいな今日
ニングタイム。はい、行ってみよう。さあ、では歌ってみましょう。やおえまひなかわひやひあおへあおえまひなかわひやひいからいやおいろえめはめはぼくおらいけかいおいまいかわえびにわひやひえいやまいおえあふわれひろはなかひもあにまいけあらきえれわらいやめによろぶわめくぶわれひわぴりいかぽりおりのりのかいりかいおひろばりくわまるひややおえまひなかわひやひもあにまいけあらきえれわらいやめによろぶわめくぶわれひわぴりいかぽりおりのりのかいりかいおひろばりくわまるひややおえまひなかわひやひおひろばりくわまるひややおえまひなかわひやひやおえまひなかわひありがとうございました。マヒナカウアヒヤヒでした。難しいよねこの歌もうちょっとこなれたらまた歌いたいなと思います。うん。あ、さよさんだって。ありがとうございます。さよさんだ。嬉しい。名古屋のさよさんだ。嬉しいな。皆さん見てくれて。ちょっとお茶飲もう。よいしょ。そうなんか最近ねずっと外でもマスクずっとしてきたからこの3年ぐらい3年間ですね。たまにこう誰もいない時にこうマスク外したりするとこの香り懐かしいって思ってなんかいつも嗅いでたね普通の日本の香りなはずなのになんか懐かしさを感じるっていうね
面白いですね。春の香り、ああそうだった、春ってこんな香りだったななんて思ったりとか、木の香りだったりとかね、雨が降った後の香りだったりとか、まあ本当にいろんな思い出がね蘇る、その瞬間にふってねやってきますね。その瞬間のことだったりね、その人のことだったりとかね、すごくなんか香りってすごい力があるなって改めてマスクを外して思いました。でね、最近ほらハワイに行けてないじゃないですか。最近行き出してる方も多くて、身近な方でも行ってる方もいらっしゃるみたいなんですけれども、なんかもうハワイに飢えてるとこありますね。なんか今日も公式 LINE で今日のライブやりますよって言ったら、もうハワイをもうすぐハワイ忘れてしまいそうなので、このライブでね、今日のライブでハワイを思い出したいですみたいなLINE をくださった方もいて、もうそうだよねって思いました、激しくね。でこの間その保育の時にですね、宮川恵子先生の保育でハワイからねクムがいらしてたんですよ。2人のクムがホクラニ・デレゴさんのね娘さんたちだったんですけれども、ナニさんとケハオさんがね、もう久しぶりにハワイのまた方にねお会いしてちょっとお話もしたりできて嬉しかったです。でまたハワイの香りがするんですよ。ハワイの方ってわかります空港に着いた時にもうすぐパーってくる匂いっていうかで、本当にね香りでね楽屋がわかるぐらい、私こっち楽屋じゃないかなとか言ったら見つけちゃうぐらいね、ハワイの香りがねしてね、すごくね嬉しかったんですね。行きたいですね、ハワイね。香りを感じてるって生きていく上で本当大事だよねってひでちゃんもね、そう嬉しいですよね、そういう五感感じられる、なんかそういうものに気づけるっていうのもねすごくいいなって思います。さあ、だんだん後半戦に行くんですけれども、何のウクレレにしようかな。ちょっとこれにしようか。フェイマスちゃんで、フェイマスのフラレアモデルでございます。これね、前にも YouTube ライブで宣伝してましたけども、これにね平井編集長の描いたイラストがここに刻まれているというそんなウクレレで、ちょうどいい。次に歌おうと思ってるのはフラレアのフラレアに乗せた曲をやろうと思ってまして、この曲もね香りが入ってるので選んだんですけれども、これだいぶ前にね録音したフラレアにいつも録音させていただいているシリーズで今日お届けしようと思ってるんですが、神保さんのね、神保茂の「フラが踊れる大役本」というのがありまして、その大役で歌うというシリーズをフラレアでずっとさせていただいております。でこの曲何号だったか探ってみたんですけれども、なんと82号でした。次に出るのが92号なので10号前の、もうそんなにやってたんだって思ったんですけど、びっくりしましたけど、10号前のね82号に掲載された収録 CD になったやつです。それを、その時はその訳詞全て日本語の訳詞で歌ったので日本の歌みたいになってるんですけど、今日はそのハワイ語日本語ハワイ語日本語という交互に歌ってみようかなって思います曲はですねワイキキフラです。これは説明しなくても日本語が次に来るのでわかると思いますもしフラを踊られる方がいたらぜひハワイ語と日本語を交互に、同じハワイ語の歌詞が日本語になってるだけなので踊れると思いますので踊ってみてください。では行ってみましょう。ワイキキフラ。ワイキキへや金へおけかいはまなまな大好きなんです
ワイキキフラお届けしました。ありがとうございます。楽しいね。なんか日本語になった途端なんかちょっとアイドルの歌みたいね。大好きなんです。ここは行き来か。ちょっとこれハマってますね。やっぱり歌詞が。うん。これはなんかケイコ&リョウケ君のねウクレレのすごい楽しげなウクレレが入ったバージョンでフラレアには収録されております。持ってる人がいたら今はもう買えないのかな、15枚のやつ。次のね5もう録音は終わったんですけどまだ出てないですね。いつだっけ出るの、4月かしら、4月でしょうか。次のね5はなんと曲はポリアフでございます。これもねちょっと面白いことになってます。結構恥ずかしかった。えほいまいってあるじゃないですか。戻って愛しい人よっていう感じになっております。ちょっと演歌な感じですかね。ポリアフは。それもぜひ楽しみにしててください。ぜひお買い求めください。全国の書店で販売中でございます。あそうだ、この曲最後の曲だった。すっかり最後の曲ですっていうの忘れてましたね。じゃあ、ここで告知をねまとめさせていただきたいと思います。まず、3月の19日の日曜日に今みたいな弾き語りができるようになる、そんなオンラインレッスン開催しています。ウクレレのその曲に合ったストロークはこれですよってご紹介をしたりとか、こんなのいいですよってご紹介したりとか、方法も細かく説明してます。あとは歌詞の意味と、あと情景が浮かぶような、内容説明と、あとは発音ですね、ハワイ語の発音のコツなども、全てギュッと1時間にまとめたオンラインレッスンになっています。こちらは本当にもう1回申し込んだら、ずっと見れる、そんなレッスンです。どうやって買うのかというと、この詳細欄 YouTube の下にも貼ってあると思うんですけれども、申し込みを普通にお買い物するみたいにカートに入れてお買い物、そのチケットっていうか、申し込みをしていただいて買っていただいて、そうすると私にメールが来るので、私がメールでそのご案内を Zoom の URL とか、あと譜面とか資料を一式お渡ししているような感じになります。ぜひ興味のある方は申し込んでみてください。4月の9日はプアリーレフォアを予定しています。で、そうですね、もう次4月ライブやらないんだから4月の宣伝もしなきゃですもんね。そう、4月のプアリーレフはまだ購入のサイトできてないんですけれども、19日のポーライライが終わったらすぐにプアリーレフアの購入できるサイトもできますので、そちらもぜひ見てください。そして、4月の14日は、私がウクレレシンガーになって20年ということで20周年のライブを開催します。横浜のサムズアップなんですけれども、これがなんとチケットがもう完売してしまいました。ソールドアウトで、ありがたいことにですね、本当に告知してもう数日でわーって回ってきちゃって、どうしよう、告知してまだ返事もらってない人もいるのにって思っていたら、もうソールドアウトってなっちゃったんですよ。本当に嬉しいことなんですけれども、で今キャンセル待ちということで受付をさせていただいています。だからキャンセルね、チケット取った方でもし当日なんかキャンセルになっちゃった方とかいらしたら、待ってる方もいらっしゃるので、ぜひ私までご連絡をくださればと、私かね、お店にね連絡してくださったらと思います。でそこのね20周年に向けて今いろんなものをグッズを作ってるんですけどね。そうだ、チラシはこれでございます。稽古20周年チラシで、このチラシ作ったんだけど配れなかったんですね。結局配らずに満席になっちゃったんですよ。なので多分会場来た方はサムズアップの壁中にこれが貼られているかもしれません。300枚も刷っちゃったから。であとその日にはねいっぱいいろんなグッズを販売します。
でまずは CD ね、ひでちゃん見てくれてる CD が、これハワイアンじゃないんですけど、私がウクレレを持って最初にオリジナルの歌を作り始めたんですよね。もうその、最近の曲と、あとはちょっと前に作ったけど CD になってなかった2曲がミニ CD になって発売する予定です。今絶賛デザイン中でございます。でそれからあとね、なんと T シャツ販売するんですよ。もう夢だったんですけど、オリジナルグッズを作るのがで今回は T シャツをいっぱいオーダーしました。こんなに売れるのかなっていうぐらい、なんか枚数考えてたら、この色を何枚とかこのサイズもあるじゃないですか、 SML って。でやってたらなんかちょっとずつ注文してるはずなのにすごい量になってしまって、皆さんぜひ絶対に可愛いので、イラストはですね、なんと人気のマイティスーちゃんが描いてくれました。もう絶対に可愛いと思うので、皆さんライブが4月14日後から発売開始になりますので、ホームページにも通販サイトを作ろうと思いますのでぜひそこから買えるようにしたいなと思ってます。あとまたいろいろね、細かいグッズも作ろうかなとは考えているんですけども、ぜひ皆さん楽しみにしててください。久子さん、最近参加できなかったので今週のレッスン楽しみです。ぜひ楽しみにしててください。フライヤー欲しい。フライヤーもうあったら絶対あげますから、10枚20枚嫌がらせかっていう感じ通販待ってます。ぜひぜひ。すごいね、可愛いし、色もいろいろ予定していますね。じゃあこんな感じかな。それからね、あと一応5月も言っとこうかないつ次できるか、ちょっと YouTube ライブ次の日をまだ決めていないので、まず5月ですね。5月もね、5月の6日に江戸川区総合文化センターの大ホール、こちらで、イベントがございます。演奏させていただきます。これはハワイからたくさんのクムたちが、ナニールームアップさんとかね、たくさんいらっしゃったりして、多分見応えがあると思います。これなんか無料コンサートなんだっけな。なんかちょっと調べてみてください。カイナニインターナショナルさんのイベントでございます。リンクも貼りますねで、あとはね、5月の20日にはなんと静岡に行きます。御前崎に行きます。御前崎の静波リゾート、スイングビーチっていうところでね、ライブを行うことになりました。もし静岡近い方いらしたらぜひ遊びに来てください。それも詳細欄、ちょっとリンクを決まったら貼りますそしてなんともういっぱい5月いろんなとこに行くんですけども、5月の24日は九州に行きます。一人で博多阪急に参ります博多阪急のハワイアンイベントがあるそうなんですけども、そこで弾き語りのライブを一人で、今日がリアル版みたいな感じだと思いますけどもそんな感じでやる予定ですので、もし九州博多の方会いに来てください。リアルで会いたいです。そして5月の28日には国分寺の国フェスというのに、出ます。これは多分公園ですかね、国分寺公園だったっけななんかそこで開催されるんで、それも多分フリーで見れると思いますので、遊びに来てください。はい、盛りだくさんです。楽しみです。皆さんにお会いできることを祈って。はい、皆さん地元ですか？ぜひ来てください。詳細送ります久子さん、そう、博多ね、来てくださいね。リアルで会いましょう。お話ししましょう。嬉しい嬉しい、楽しみになってきました。ぜひぜひね、やっぱり YouTube もいいけど、顔を合わせてね、生の歌を聴いていただけたら一番嬉しいなと思っていますじゃあ最後にもう一曲お届けして今日おしまいにしようと思います。ありがとうございました。では春の歌を一曲
菜の花畑に入り日薄れ見渡す山の葉霞深し春風そよ吹く空を見ればゆずきかかりて匂いあわし里和の影も森の色も田中の小道をたどる人も河津の鳴く音も鐘の音もさながらかすめるおぼろ月よ木幅いぶわれな上なぼから池あくこは日々買う日ばい鎌かにおるけいけかればまひないかないもあにけあら河津の鳴く音も鐘の音もさながらかすめるおぼろ月よありがとうございました。はい、皆さん楽しんでいただけましたでしょうか。今日のライブはあら香りでお届けしました。おぼろ月夜の中にもねちょっと香りが漂ってくるような歌詞がありました。はい、イベントたくさん、はい、体調崩さないように気をつけてね。ありがとう、リカちゃんありがとう。のってひでちゃんありがとう。今日はゆっくり見て最初から最後までありがとうございました。そしてもうさんもありがとう。ひさこさんありがとう。ふみちゃんありがとう。皆さんもぜひぜひ会いましょうね。嬉しいな、会えるの。やすこさんもいつもありがとうございます。そしてつえぞうちゃんもありがとう。まいさんもありがとうございます。さあ皆さん今日もエアハグで最後は締めて終わりたいと思います。この春も楽しんで目いっぱい春の香りを吸って元気にいきましょう。皆さんありがとうございました。ハグありがとうございます。ヒーリングタイムありがとう。ともさんもありがとうございました。じゃあ皆さんもまた、今度はいつかな、5月かな、 YouTube ライブまた告知しますので、その時お会いしましょう。元気に過ごしてください。マハロー、ありがとうございました。良い夜を。